それファイナーやろ。アンチがこっちやから、こっち行かなあかん、どっちみち。俺が刺した方向。うん。リングはすぐそこだ。あと30秒ある。時世どうしよう。あ、おるわ。敵おる、敵おる、敵おる、敵おる。やあ、敵のシールドをぶち当ったぞ。早く行くぜ。あキルパック。リングがあとめ10ちゃめちゃキ秒で落ちるルパックした。けどすぐそこだね。まだおる？一人やんな。あともう一人は？息の根を止めてやったぜ。奥の方で足音は聞こえたけど。